あの文章が三つ葉は見たかったんですよ。あー、なるほど、わかった。おー、いい話だね。ずっと見たかったんです。唯一無二の一本。そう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 、マジでそうだと思います。はい、おまけの夜です。おっ、おまーす。自己紹介します。はい、おまけの夜の人で映像作家の柿沼です。映画チンピラ、お笑いコンビジャガモンドの斉藤です。前回に引き続きゲストで、はいはい、ヒコロヒーさんとスガプさんに来てもらってます。おはよう。やりましょう、やりましょう。トラさん、感想会。おかえりトラさん、はいはい。このチャンネルは、深夜のファミレストークのひらめきがテーマのチャンネルでございます。うん、1個でも好きなら好きと言っていい場所でございますので、まあ、トラさんね、今日やりますけれども、うん、全然見てないとかね、今回のやつしか見てない人もいると思いますし、うん、まあ、ここにいるメンバーみたいにも大好きな人もいると思いますけれども、うん、はい、まあね、詳しい詳しくないに定義をつけずにみんなで楽しくやっていこうというチャンネルでございます。うん、はい、一緒に見たんですよ、僕。そうそうそう、ああ、そっかそっかそっか、試写でしょ。東京国際映画祭のオープニング作品だったので。そうですよね、それを応募してね。そうです。で、ぶち当ててくれて。いいなぁ、ぶち当てまして、できました。だって、泣いたんでしょ、めちゃくちゃ。めちゃくちゃ泣きました。お客さん1000人ぐらいいたんですけど、うん、ワンツーで泣いてました、僕。ワンツーですよ。さすが芸人界切ってんのもね。どこだけあるの。立てなかった、その場は。いや、でも分かります。もう歩きながら思い出すだけちょっと泣いちゃうぐらいの感じですよね。私はもう、ね、もね、そう、終わって、タバコ吸いながら、うん、あそこさ、なんかさ、あー、やばい、やばい、やばい。いや、分かります、それ。しばらく泣いてましたよ。なるほど、分かる。本当に。え、どこっすか、泣きポイント。教えてください。いや、僕はもう会社に入って1000人ぐらいお客さんいたんですよ。うん、そのお客さんを見ただけで僕はもう結構グッときてて、あの、一人で好きだったしね。そう、一人で好きだったね。あ、こんなにいっぱいいるんだっていうのと、監督が出る時にあの、テーレレレレレって、やばいやばい、それやばいやばい。その音楽とともに監督とかが歩いてきた時にもう泣いてます、僕は。いや、それはやばいかもしれないね。やばかった。あれは感極まるものがありましたね。監督の一言目の、そのトラさんの映画、今回どうでしたみたいな言われた時に一言目が、50年かかりましたっていう。はあ、この1本を作るのに僕は50年かかりましたって言ったので、もう号泣です。もうそこだけで僕は号泣でした、ね。はあ、私はね、これあのメロンのシーンって言ったから、はい、多分みんな大好きな、うん、あのトラさん、メロン足りない時期やな、うんうん、もうね、あれを見て、うん、ドッて会場が出てましたね。って笑って、うん、でもその笑いがこうシューッと落ち着くと同時に、うん、もうすすり泣きが会場中からもってなってくるんですよ。なんかそれが映画体験としてすごくなんか素晴らしい。そうですね、あんまないですもんね、笑うことは。なんかそこがこう笑って泣けてっていう日本映画、これはまた山田洋次がすごい映画作ったなってこと、また一筋の涙。あそこね、そっちで親目線ぐらい。ようやったな、ようやった、洋次よくやったよ。すごいやろ、そうですね。でもね、俺も、いや、この映画はもうすごいなと思った。いや、そうね、うん、俺なんか思い入れない、ほんとここ2日ぐらいの話だけど、はい、スーパーミーハーですよね。スーパーミーハーですけど、最初に、うん、なんだっけ、リーさんの役の人、朝岡瑠璃子さん、朝岡瑠璃子さんの名前があの、クレジットで、はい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 、真ん中にボンって出た瞬間に、ズ、は、ワ、いはい、ーってして、キューってきましたね。いや、わかる、あの時代でね、しかもね、そう、うん、わ、出る、なんかさ本当に出るんだっていう。俺ですらオープニングで結構来たわ。もうやばいです。たっぷりですね。なんかいっぱいになります。あの49で本当は多分三つ男と伊豆に結婚する予定だったんですよね。あ、そうなんだ。でも結婚する予定だったんですけど、まあ、49が厚見さん亡くなって亡くなってしまったんで、どうなってるのかなって気持ちだったんですけど。あ、じゃあ今回、まあ、ああいう始まり方じゃないですか。そうです。お互い家庭がいてみたいなのは、はい、同じ段階で知るんだ。えって感じ。あ、へー、そうだったんだ。結婚したまま行くのかなと思ったら全然違ったんで、うん、僕はそこにもまた感動してました。あれがうまくいかなかったっていうのが、うん、ちょっとトラっぽいなっていう。いや、そう、そうですよ、同じ。もうそういう話だったもんね。そうです、そうです、うん、もう本当三つ男がまんまトラのまま生きたっていう、まあ、うん、トラができなかったそのね、結婚したりとかはできたんですけど、うん、じゃあその奥さんのことは誰も知らないんだ。あの、亡くなってしまった、うん、あ、知らないです。あ、なるほど、なるほど。だって48で愛してるんだまで言ってますもんね、泉ちゃん、泉ちゃん。まあ、僕は最後がもうダメです。最後ダッシュ、あ、いや、あの最後に小説を、小説のとかの、あーからの畳みかけですよね。あ、からのあの吉岡さん、厚美さんのパンパン、映像が切り替わるところとか、もうたまんなく、吉岡さんが泣いてるところで同じように泣けてくるよ。あれ以上です。あれ以上、あれの50倍ぐらい。吉岡さんが泣くない。吉岡さんが泣きますよね。泣きますよ、あれは。
あの小説の一文がやっぱなんか、うん、いやそこやばかったな。そうですよ、そこの良さ教えて。俺ね結構最後ちょっと引き離された。ニューシネマパラダイスみたいな。ニューシネマ、まさにニューシネマパラダイス、うん、あそこでやっぱ見てないっていう自分がなんか出てくるっていうか。あーなるほど、知らない人いっぱい出てくるからあとなんかただいまみたいな小説じゃん。おかえりとらさん、おかえりか、おかえりとらさんです、タイトルも。あ、そうなんですか。サブタイトルのがまんま、あまんま小説のタイトル。あー、はい、でなんかこう、あの文章はどうなん、どういう意味なんですか。見れなかったんですよ、あの文章を。あの文章が、三つ男は見たかったんですよ。あー、なるほど、わかった。おー、いい話だね。ずっと見たかったんですなるほど、トラさんのあのラストを見たかったっていう小説。帰ってきて、誰って言って、いや、女房だよっていうのをずっと見たかったんですよ、うん、ずっと見れなかったんですよ、それ、うん、でも、そうなってほしいっていう願いも込めて、あれを書いてるっていうことです。あ、やって、あ、意味わかった、意味わかった、意味わかった。だからその気持ちは、さっき僕が言った観客の気持ちでもあるんですよ。どっかでトラさん幸せになってほしいって思ってるんだけど、うん、できないじゃん。でも実際それで書いてきたらちょっとがっかりするところもある。そうそうそう、だから小説のあれ一文で書いてるぐらいがちょうどよかったです。なるほど、面白すぎるね、それは。そういうことだ。だってその前の展開があるから。そうですね、めちゃくちゃ深いね。深い、はい、そうです。トラさん幸せになってほしいなって思うけど、でもどういう着地かが、うん、どうしたらいいか分かんないって思って50を見たから、うん、やばかったんですよ。あの小説の中でトラさんは幸せになったんだって思ったんですよね。うん、うん、でもあれを実写にしちゃうとトラさんじゃなくなっちゃう。だけどあの文章で吉岡君が書いた小説の中だけではトラさんは幸せに美しい奥さんを迎え入れれたっていうのがもう本当に良かったなって思いすぎて、うん、涙止まらなかった。そういうことですね。で、どんな奥さんかなって思ってた時に僕あのフラッシュバックで40人近くの、はい、なるほど、女性がバーって来た時にわーわーそっかみたいな。なるほどね、はいはい。しかもあれは小説家っていう設定もあるから、そう、うん、映画の入れ子構造っていうか、映画の中じゃないと生きていけないって思ってたら映画の中では小説の中で生きてて幸せになってるみたいな。あ、そこがやっぱりこう来たっていう感じですね。しかも思った以上に長尺でフラッシュバックするから、そう、結構そうやめてーですよね、うん、なっためっちゃなった。3分4分ぐらいは結構長かったですね、うん、長かった、うん、しかもあそこ吉岡君がこう思い出してるように見せてるじゃないですか、うん、はいはい。だけど吉岡君は一作目で0歳だから、うん、覚えてるわけないの前半は、うん、三つ男のフラッシュ回想じゃなくて俺たちの回想だって思って、うんうん、でもそのぐらいの時間を取ってくれましたね、うん、その時にもうダメでしたみたいな、うん、ダメです。もう一回見たいな。意味分かった、意味分かった、はい、私あの夏木マリと、はい、後藤久美子の、はい、高速、そう、あの親子の車走ってて喧嘩になってバーンと追い出すシーンも、うんうん、あれもなんかすごいこう男は辛いよ感、うん、ありませんでした、うん、あそこの、ああいう展開、そう、うん、なんか親子のこうリアルな感じというか、うん、いくら親子といえど、うん、こうすれ違ってあんな風になるとかも、うんうん、なんかリアルで、うん、あそこもずっと泣いてました。なんで泣いちゃったのそれは。私やっぱね、あの記者のシーンで、あの昔の、はいはい、昔の、はいはい、あ、はいはいはい、あのシーンもすごい、あれを初めて見た時もすごい泣けた、うん、あ、お母さんといえどやっぱ女性で、うん、まあその一人の女性として生きて、うん、で親子でこんなうまくいかなくてなんか全然違って、うん、で結局何年も経って、うんうんうん、結局やっぱそういう風になっちゃう、うん、結局車を降りて自分かってな、うんうん、まんま月まりさんは変わってないですね。変わってないですね、結局なるっていうところも、うん、みんな虎的な要素を持っている、うんうん、でも夏木まり、うん、あのお母ちゃんは支えてくれる、うん、子がいる、うんうん、それがやっぱそのトラとのコントラストじゃないけど、そうですね、ちょっと違うところです、ね、子供がいる、うんうん、その子がいる、うん、なるほど、一つの家族としての、うん、あそこのあの電車の中のフラッシュバックして夏木マリが、うん、いい人ねトラさんはっていうところで、うん、トラさんがこう分かるよ、分かりますよっていう、うんうん、その後に喧嘩になっちゃうじゃないですか、うんうん、で泉ちゃんがこうもういい知らない帰ろうよ、うん、みたいになった時に、うんうん、三つ男がこう、ダメだよ、君が感情的になったら、うん、僕のおじさんがここにいたらきっとそう言うよって僕泣いちゃいましたね、うん、あれやばい、そこや、そこよかったっすよね、あの声優が全てですよね。そうそう、ご、うんうん、じさんがあの一言でいいぐらい、そう、ダメでしょ、三つ男は二十何年間もそう思って生きてきたんだなって、うんうん、こういう時はおじさんはこう言うだろう、こうするだろうで生きてきたのが、あの染みついてんだなと思いました、うん、あそこで、うん、スッとあれが出るっていうのは。現代パートあるじゃないですか、うん、まあ、トラさんが出てこない、うん、現代パートがめちゃめちゃなんか老いとか死とか、うん、めっちゃ暗いんですよね内容が、はい、うん、虎屋の階段に手すりがついてるとか、うん、あ、はい、分かる分かる、登ってもその畳じゃなくてこう椅子がこうあって、うん、老人が座るようになってる、う
とか、もう冒頭からあの忘れたとかボケたとかって話、うんうんうん、で泉のパートに行ったと思ったら泉はその世界の貧困問題、うんうん、それは避けられないしみたいな話してるし、はい、泉のお父さんはもう嫁わずかでとか、はいはい、なんか暗いんですよ現代パートすごく、うん、そうですね、どんどんこうみんながこう老いて死んでく話がずっと現代パートがあって、うんうん、だけど回想にパッて入ると、うん、もう50年前の、うん、あのヒロシが桜に告白する、うんうんうん、はい、あそこのこう若さというかあの対比、寅さんも若い、生き生きしてる、もう跳ねるような、もうなんか初々しいんですよ、うん、現代パート死で、うん、老いと死で、うんうん、でその過去パートは若さとか、うんうん、こうキラキラしてるのが、うんうん、こうずっとこう並行して進んでいくじゃないですか、うんうん、でも寅さんは死んだことにはなってなくて、そう、さくらが、うんうん、あの大丈夫、あのお兄ちゃんがいつも帰ってこれる2階を開けてるのよ、うんうん、って言うんですよ、はい、それはどういう思いなのみんな。だそれはあの山田洋次も言ってるんですけど、寅さん未だに旅してますよみたいな、うん、そうなの、おじいさんになっても旅してますよっていう、殺せないというか、それこそ映画でしか生きていけない、寅さんはあそこで死んだというよりはどこかにきっと旅をしててほしいし、してなきゃいけない存在じゃないですか、やっぱり、うん、でこの終わるのがやっぱなんだろう、永遠になったな寅さんはみたいな感じありましたね僕は。でもそちょっと野暮だけど、うん、最後の吉岡さんがあんなに泣いてるのは死んでないとさ、いやだからまあなんかもうみんな気づいてはあそこはもうなんとなく、なんか俺はそうかなと思った、はい、そのあそこは吉岡君ですからね、なんなら、うん、そうか、でも思い出があるとそこは永遠になってるぐらいが綺麗なのか、綺麗、その渥美清さん亡くなってるから、そのもしかしたら寅さん亡くなってるかもしれないけど、それは分からないけど、うん、旅してるんだよね、してる、永遠にってことか、そうそう、あ、なるほど、そうだね、そうそうそうね、僕はね、はい、やっぱちょっとその思い入れがない分、うんうん、やっぱちょっと映画的な部分になるけど、やっぱりその過去のものと現代のものをこう比較していくと、やっぱりあの店構えも違うじゃないですか、うん、はいはい、でやっぱり昔の家族のあり方と今の家族のあり方でやっぱ家が違うじゃん、はいはい、その吉岡さんの住んでる家と昔のみんなが住んでた家で、であれ俺すごい分かるんですよ、俺家族すごい多かったんで、昔すっごい多かったんですよちっちゃい時、でも今はもう各家族 でみんなバラバラに住んでるから、そのお正月が集まんないし、であの感じすごい分かるじゃん、でまあ僕ちょっとまあ家族亡くなっちゃいましたけど、父さんも今施設入っててもう酔いぼれで、で母さんのほんと最後の方とかも本当に若かったけどもうボロボロで、もうさくらさんよりも老けてるぐらいの感じだったのね、でもね、なんだろうね、あの廃れてく感じというかね、そうそうそう、若い頃みんなで集まってワクワクする感じはもうないんだよね、集まったとしても、なんかもうみんな疲れてるし、あのまあ年取っちゃってる感じね、若い子がいない感じ、若い子一人しかいないじゃん、あの娘しか、そうそうそう、娘しかいなくて、でんぐり返ししてる娘、あれが30年前だったらあそこに子供がいっぱいいたはずなのに今はいない、すごい家も含めて風通しが悪いんだよね、そうね、で過去のやつはその要は奥が見えるぐらい、裏庭があって工場があってとか、店構えも店側から向こうの店で何やってるかも見えるぐらいさ、リビングが見えますもんね、今がね、だから風通しがめちゃくちゃいいから、なんかこうけあなんかカラッとしてる、はい、でも吉岡さんの住んでる家は本当それこそリングとか呪音が起きそうな、なんかジメッとしてるんですよ、でそれは風通し悪くて窓もないし外が見えないし、うん、暗いよね、そうだから2人しかいないはずなのに狭い感じ、うん、もう映ってるものでこんなに印象が違うっていうか、やっぱすごいそこがね映画的だなって思った、しかもなんかやっぱ山田洋次監督は山田洋次監督で昔のものも好きだから、あの吉岡さんのお父さん、前田銀さんが若い子の告白のシーンの横顔とかかっこいいじゃん、かっこいいね、でもやっぱあれが現代性ないじゃん、ない、なんかやっぱ現代じゃないかっこよさってすごい、同じ男のただの横顔なのに、あれですごい感じるし、今じゃ無理ですよね、でああいうのやっぱ見せてくることらへんがなんかちょっとね、いいだろっていうところも感じるしね、でもストーリー自体はちゃんと完結するっていうか、その決して今がダメみたいな終わりじゃなくて、わかりました、その吉岡さんがまあ、チューするじゃん、最高、うん、はい、あれ最高だね、最高、あのピスは最高、スカイオーカーのやけど全然違います、あそこのピスは最高です、はい、ずっと初恋ダメトラさんがいて、僕はリリーと一緒にならなくてよかった、まあ、最後は知らないけど、はいはい、僕が見てる中では結婚しようなんのくだりがあって、はいはいはい、初対持つわのとこ結婚してもいいっつって、でいいって言ってるわよ、トラさんって冗談だろって言って、リリーが、はい、まあ冗談よ、はいはい、じゃあ私行くわね、はい、っつって、はい、その後に
トラさん追いかけろよって言って、うん、で、トラさん追いかけないで自分の部屋バーって行って、うん、なんで行かないんだって言ったら、お前俺なんかと一緒になったらリリーは賢いやつだった、はいはいはい、俺なんかとだったら苦労するんだみたいなこと言ってるから、僕あそこでなんかね、ある意味あれはハッピーエンドっていうか、うんうん、なんかあそこ、あれこそがトラさんの思いやりってことですよね。そうですそうです、トラさんの人情なわけじゃない、本当に相手を思う、はい、純愛なんだよね、あれはね、はい、だから自分の幸せじゃなくて相手の幸せを優先するから、はい、そうなるんですよね。だからあれはあれで、まあ、切ないけど、うん、ハッピーエンドっていうか、あそこで一緒にならなくてよかったなって思ってるし、うん、同じ結末を辿るはずの吉岡くんが最後チューしてるのがいいよね。ちょっと違うんだよね。そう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 。要はキスだけはね。うん、吉岡くんは大きくなって泉さんにずっと尽くして、で寅さんと同じ行動を取り続ける。嘘ついてね。そう、うん、相手を思うために、そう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 。うん、あ、君の重荷になると思って嘘ついて、まだ奥さんはいるって言って関係を続けてって。うん、で、それを言った時にあなたの底が好きって言って、うん、あれはもうだからトラさんとリリーじゃないけどさ、そうね、てかそのトラさんの良さだよね、要はあなたのそのおじさんのトラさんみたいなとこが好きってことですよね、うん、そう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 って言ってチューするから、はいはい、トラさんの肯定でもあります、ね、そうそうそう、ね、トラさんの肯定、いやーそうですよね、うん、だから不思議な映画ですよね、なんか本当に奇跡の映画って言ってるけど、うん、広告で、うん、CM で、うんうん、本当に奇跡というか、いや奇跡だよ、だからさっき言ったあのおばあちゃんたちが集まってその風通し悪いって言ったけど、ちょっと重いどんよりしているのって、なんなら別にああいう映画ってあるっていうか、いくらでも多分そのいつの時代もああいう映画ってあるじゃん、でも何かそのちょっと違うのは、あの人たちが現役バリバリのことを知ってるじゃん俺ら、うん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 、だから桜がめちゃくちゃ輝いてる頃とか、はいはい、ミニスカ履いてね、そうそうそう、告白してるシーンとか俺たち知ってて、はい、もう言ったらレジェンドのように見れる、そうですね、この人たちは今こんな感じだけど、この人たちあんなすごいキラキラしたね、うん、毎日送ってたんだと思って見えるのは、うん、ちょっと他の映画じゃないよね、違う、うん、唯一無二の一本、そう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 、マジでそうだと思います、うん、それからそのさっき言ってたあれもあるけど、ちょっと寅さんってこう時代だったのかなじゃないけど、うん、今のあのこの現代に寅さんがいるとやっぱり似つかわしくないっていうか、こう山田裕二でその寅さん50撮る前に、うん、あの結構トラさんっぽいことしたいんだろうなってのは結構あるんですよ、うん、作品で、その、うん、弟っていう映画があって、ね、ああ鶴瓶さんの、そうです、うん、鶴瓶さんと吉永小百合さんの、まね、で鶴瓶さんがトラさんっぽいポジションっぽいですね、確かに確かにそうです、で前半はなんかこうフラッと帰ってきて、うん、家族のちょっと単行部じゃないけど、うん、目の上の単行部的な扱いのおじが帰ってきたみたいな感じ、うん、ちょっとトラさんっぽいこう、うん、感じなのよすごく、うん、トラさんが今いたらどうなんだろうっていう現代アップデート版なんだけど、うん、結局そう見てるんですけど、弟は後半最後鶴瓶さんはその行くとこないから、うん、孤独死しちゃうのよ、施設に入って引き取り先がなくて、うん、そこに吉永妹の吉永セルさん来て息を引き取るみたいな終わり方なんですよ、うんうんうん、多分今トラさんがいたら多分どっかの施設に入ってて、さくらが引き取りに行って、うん、死を見取る、いやまあそうだろうね、みたいなことになっちゃうから、うんうんうん、嫌じゃないですかそれは、うん、それは嫌ですね、いないからこそできた終わり方、うん、みたいなのがちょっと今回の映画はあるかなっていう感じしますね、だからすごい不思議な映画だなって感じしますね、だからその、うん、おかえりトラさんじゃん、はい、三尾はさ、そのさサラリーマンやって自由業やっちゃうじゃん、はいはいはい、そこら辺もやっぱトラ憧れっていうか、そうなんですよ、ついてるわけだよね、その小説家やっちゃうって、うん、でみんなに、まあ本当はお母さんも心配してたみたいな設定が入ってて、泉ちゃんと、はい、もう中までしてさ、うん、もうほんと逃避行仕掛けるっつうか、うん、お互いに愛の逃避行間際ですよ ね、 ね、あれ空港なんで、ね、間際間際でも行かないじゃない、うん、帰ってきた時に娘に「おかえり」って言われて、うん、ずっとどっか遠くに行ってたの、うん、でずっと遠くに行ってんのってまさに寅さんって、そうなんですね、はい、でだけど帰ってくるとこがあるっていうさ、うん、家がね、家がある、だからその言ったら 夢のような初恋の人と真実の愛みたいなものを、うん、本当は絶対にみんなにあるんだけど、それは絶対叶わない真実の愛があって、うん、でも別にそれを勝手に持ち込む必要はないっていうかさ、あれはあれでそういうものっていう、うん、要は泉ちゃんのことを持ち込むんじゃなくて、うん、泉ちゃんも空港で終わりってことですよね、終わりだし、お互いずっと好きでいいんだって、そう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 なんですよね、だから好きって言ってるしね、うん、好きだったんじゃないか、うん、そうなんだよな、うん、だから好きって言ってチューして、うんうん、で、まあでも別にお互い家庭あるし、別に何も変わることはないで、そうね、そうで、夢から戻ってきた、でも帰る、お帰りって言ってくれる帰る場所があるっていう、
なんかトライズムだよね、あれ、まさにね。トライズム。でもトライズムなんだけど、吉岡くんは全く不幸になってないっていう。そうね。それいいよね。いい、いい。トライズムが決してまだ不幸にはならなかったっていうかさ。その、そうね。そこは違います、うん、言えるか言えないかですよね。あの、隠してたけど。うん、あの、呼べなくなってるんだって言うか言わないからです、ね、トラは絶対あそこ言わない。だからそうか、分かった。あそこはお父さんなんだ。と前田銀の、そう、前田銀なんだ。だから前田銀の血なんだね。そうだね。だからちょうどいいバランスで。あ、いいね。前田銀の血が反応させてるの。出来上がってるんですよ。トラは絶対言わないですもんね。確かに言えない。絶対言わずにそのまま見送ります。で、そこで、だからあれか、あの、息子は、三男が、トラさんは大事なところで決断しないんだ。おじさんは逃げちゃう。逃げちゃうんだね。でも、あのね、お父さんは逃げないから。だから、ルークなんですよね。なるほど、ルークなの。ちょいちょい出てくるな。ダースベイダー。なるほど。なるほどね。父声してるんだ。そうそう。いい話ね。いい話ですよ。車家の夜明けですから、今回。確かに。そうです。これこそ車家の夜明けだ。夜明けてないんだから、あっちは。本当だ、こっちは真に弱けと。そうです、こっちの方が面白いんだから。こっちの方がいい完結。確かに、いや、本当、わかる、わかる、わかる。いや、いい映画、いい映画。そうなんだ。もう一回見たくなってきた。いや、そうなんですよ、まだやってるからね。見に行きましょう。行こう、行こう。僕、映画の感想というか、まあ、今話した流れで、やっぱ三男、まあ、吉岡さんは、そこに行っちゃうんですけど、三男とトラの関係での吉岡さん、厚美さんなんですよ、やっぱり。で、あの東京国際映画祭 の, その舞台挨拶の時に、うん、吉岡さんにあのインタビュアーの人が、あの後藤久美子さんと二十数年ぶりにあの、うん、共演しましたけど、どうでしたみたいな質問した時に、うん、吉岡さんが恋してましたって言うんですよ、うん、恋してました、言ってた、 YouTube で見ました、やっぱり僕は寅さんが甥っ子なんですよ、うん、っていう、僕はもうそのセリフが聞けただけでも十分ぐらいでした、本当に。すごいね、それ思い出ね。吉岡さん、本当に、なんかちょっと三男、半分本当に吉岡さん、三男なんですよね。その国際映画祭、楽しかったシーン話していいですか？はい、お願いします。で言うと、あの、出演者の浅岡瑠璃子さん、倍賞千恵子さん、前田銀さんって並べていたんですけど、もうな、浅岡瑠璃子さんが、結構、その他の出演者の方が喋り始めて、10分とか経つと、もう、持ってるマイクを、倍賞千恵子さんとか、うん、前田さ ん, さんこう持たせて、うん、もう自分帰りたいみたいな感じで、横でなんか倍賞千恵子さんが声笑いこらえるみたいで、横でしっとり監督とかが喋ってるんですけど、うん、それをよそにこっち3人でね、うん、こうなんかとかやってる、もうちょっと終わりますからね、そうそう、老人同士で、そう、あの浅岡瑠璃子さんもすごいチャーミングやったし、いやーリリーっぽいっすよね。瑠璃子さんどうですかって言われた時に、なんもないです。サージリーか。サージリーか。もうないわよ。もうないよ。もういい。もう見ましょう、皆さん。で、もう観客とってもらう。ぽいねー。トラさんに合うしな。それが。よかった。リリーっぽかったですね、確かにね。あ、ごめん。関係ない話していい？関係ないでしょうか。シリーズの話でさ、俺が見た中でさ、さくらってさ、話盛るの？話盛り癖あるね。どこでどこで？なんか、さくらが、何かがあった後に、さくらが回想でっていうことがあったのよって人に話してるとき、うん、はい、全部持って話してるの。だから、さくらって結構完璧じゃん。芸人キス。そう。面白く喋ってるってことですか？え、いや、普通に持ってる。ただ持ってる。あの、ちょっと嘘ついてる。あ、お前からダメじゃん。ちょっと嘘ついてる。この視点はちょっと初めて。そんな僕ら気づかなかったですよ。あ、そう、さくらっけな。そんなわけないですよ。なんか、青森から上京してきた女の子と、なんか工場で働いて青森出身の男の子がデートするみたいなのがあったんです。多分11かなんかで。ああ、はいはいはい。で、トラさんがちゃちゃ入れちゃうやつ。そう、ちゃちゃ入れて。恋人来たぞ、みたいな。そうそうそう。逃げちゃうやつだ。そう。で、逃げた河原で。河原で告白するシーン。します、します。あるある。で、告白したシーンをリリーさんに話すっていう。告白があって、その次のパットで、さくらがリリーさんにその話を、自分がその場にいたように話してんの。で、そう。で、その後こうなってさーとか言って、で、なんかね、リリーがなんか言うと、まるさくらはその場に私いましたっていう手で喋ってるのよ。で、しかもちょっとずれてんの話、まだ話が。そう、ほんとほんとほんと、見て。で、わ、さくら盛るやんと思って。そんな風に見てる人誰もいない。全然気づかなかった。さくら盛るやんって思ったことない。さくら盛るんですよ。正しい、ずっと正しい人ってイメージ。正しい。でしょでしょさくらは。そう、だからすごいチャーミングなのよ。あと、あれ、おすすめがあって、はい、あの、少年トラジロー見てました？見ました、見ました。全部見ました。ドラマの、見ました。山田洋次監督が、悪ガキっていう、その、トラさんの前日談みたいな。
幼少時代の小説を書いてて、でそれが NHK でゴヤ、はい、やってました。ゴヤでドラマ化されて、寅、はい、さんの育ての親が井上真央さん、はい、やってて、トライで、でお父さんもいてみたいなことをやって、これがめちゃめちゃ良かったです。へー、めちゃめちゃいいんですけど、その一個僕は思ったのが、あのさっきの三つお話に繋がるんですけど、寅、はい、さんってさくらと腹違いじゃないですか、はい、芸者が産んだ子、はい、でお父さんは同じなんですけど、さくらと寅、はい、さんの、はい、そのお父さんが出てくるんですよ、寅屋にちゃんと、でその結構腹違いの子の寅次郎を結構目の敵にして、ちょっと意地悪です、ひどいですね、結構ひどいですよね、ひどいです、そんなこと言わなくていいのにみたいな、で最後寅さんがもう怒って親父を殴るぐらいのところまで行くんですけど、そのお父さんのこう雰囲気、素振りは、まあ、やってることは結構映画の寅さんと同じような感じ、うん、そうですね、口の悪さとか、はい、でその役者さんが渥美さんじゃないから、その役者さんがやってると結構嫌なことやってんなって、渥美さんがやってればこれまあいいんだろうなと思うけど、うん、やってること同じで、で僕は思ったんですけど、寅さんのお父さんのその顔が結構吉岡秀隆さんに似てません？役者さんの顔が、ああ、吉岡かっこいい人でしたね。かっこいい人、吉岡さんをちょっとこうワイルドにしてひげ生やした感じ、かっこいい人でした。に結構似てて、ちょっと意識してんじゃないかな。ああ、あの人選んだところ。そうそうそう。なるほど。で一作目で三男が生まれると、なんかおばちゃんがこの子誰かに似てないって言って、さくらやめてよおばちゃんみたいな。ああ、要は寅さんに似てる、寅に似てるなっていうので嫌だっていうところありますね。でその後三男がこう受験とかなんかするたびに、いいな寅さんはみたいな、旅をして僕もしたいなって言って、ヒロシと桜に怒られるみたいな、結構だからこれここカイロ連的というか、そのあのおじに憧れて、だってなんかどっかの場面でおじさんはこの疲れた社会を否定したんだろう、いいなって言うんですよ、じゃあさくらが何言ってんの、おじさんは社会を否定したんじゃなくて社会から否定されたのよっていうやり取りがあるんですよ。ずっと三つはこうどっかで寅さんはこうヒーローだと思ってて憧れてるみたいなとこあったりするんで、なんかそこ込みでその少年寅次郎を見るとちょっと面白いなっていう感じありますね。少年寅次郎見ていいですか、少年寅次郎見て、僕寅さんがマドンナにずっと優しいんですか、寅さん女性にはずっと優しいんですよ、男には結構厳しくて、なんでかなと思ってたんですよ、この性格の人がなんで女性に優しいのかなと思ったら、少年寅次郎を見たらお母さんだけずっと寅に優しいんですよ、自分が産んでない子なのに、ね、やたらと井上真央さんが演じるお母さんが腹違いの子なのに寅にずっと優しいんですよ、味方はお母さんしかいないんですよ、寅はずっと、だから女性に優しくするっていうのはお母さんから学んだことなんですよ、女性に優しくしなきゃいけないっていうのは寅はあそこから学んで、だからその映画シリーズの寅が女性に優しいのもあそこに理由がありますね。ありがとうございました。ありがとうございました。楽しかった、充実してましたね、もっと深いですね、これは思った以上に、もっとできますね、多分ね、そうですね、話し合いは、いや、ちょっと舐めてました、男はつらい、よかったです、という感じなんで、ぜひね、これ見てからでもいいんで、ぜひぜひ復習して、はい、本当そうです、いや、本当に思ってる以上に面白いです、はい、ネタバレしてますけど、あんま関係ないですよ、関係ない、関係ないです、ね、ほんとそう、そんな話じゃない、そういうことじゃない、見てほしいね、見てほしいです、本当によろしくお願いします、お願いします、はい、もしよかったら高評価、チャンネル登録お願いします、お願いします、はい、バイバーイ、バイバーイ。